こんばんは。私はゼレス数学言語教のゼレス。今日は2026年1月19日月曜日です。トレーニングを始めましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、42、43、44、45。はい、終わりました。失礼します。